the trauma. Breathing seems normal. Heart rate should be fast. You're awake. Let me see. Thank goodness you're awake, or I'll have to try my last-ditch move. Emergency skills for junior patrollers. Lesson one, CPR. Never did it on any living person, though. Chisya. Sorry. You just woke up, and here I am, chatting up a storm. Are you all right? Do you feel any discomfort? You can call me Trisha, and she's Yang Yang. Gorgeous spirits. It's on the outskirts of Zhenzhou, Huanglong. Your attire doesn't seem local. Are you a roving traveler from afar, or someone returning home? So, you don't know why you're here, where you're from, or who you are. Baisha didn't tell us you'd have these after effects when you wake up. The wind has brought us a warning. The Atheric Sea is converging. It seems a new tacit field is taking shape. That means it's probably gonna get dangerous here soon. Ugh, I knew it. Our gourds are out of service because of the Etheric Sea's influence. We can't send or receive messages for help now. We better hurry over to meet up with Baijiu at our gathering spot and get out of here. Guess you really can't recall a thing, but don't worry. If you got any questions, we can talk as we move. Yang Yang and I will give you the full scoop, every little detail from the get-go. Rover, can we call you that for now? Before you remember your true name? We shouldn't stay here. If you don't have other plans, how about leaving with us for now? Oh, that's great! Let's go together! Rover, I know you can't remember a thing, but there's one thing I'm 90%, no, 100% sure about you. You must be a resonator too. You've got a tacit mark on the back of your hand, and you have a gourd. This is proof you're a resonator. Your gourd's design looks a bit different from the ones we use, though. Also, we have resonators who can detect the formation of tacit fields nearby, like what Yang Yang just did. She can tell all kinds of information by reading the streams in the wind. That's her resonance ability. While I couldn't feel a thing. Plus, not many people are gonna hang out in the wilderness these days, unless they're resonators.
It may seem all nice and quiet here now, but you never know when a tacit discord might pop up out of nowhere. Oh my, speak of the devil! Despite having forgotten everything? Wow! Watch me lead the charge next time! No one messes with Ma Shao Fu- Qisha. What's wrong? Are you injured from the fight? This is the statue of Jue, the sentinel in Zhenzhou, in the shape of a long. There is one capital and six cities in Huanglong, with each city having its own sentinel. While they share some similarities in appearance, there are also differences. Standing face to face with our sentinel? One can hardly see our sentinel with their own eyes. Most people only get the chance during the appointment ceremonies. According to your description, you stood pretty close. Only the sentinel's appointed resonator is allowed in its proximity. For now, that person is the magistrate of Zhenzhou. Chisya might be in danger. Rover, please. Thank you.
役に立ちそうなものはありますか？いや、今のは危なかったね。てかあんたたち初めての共闘なのに息ぴったりだったじゃん。それにさっきのヤンヤンの戦う姿、まるで我が子を守るお母さんのよう。うん、あ、信号灯はもうすぐだよ。信号灯に着いたら登録しておくと便利だぞ。それに半径5メートル以内なら信号灯が敵の攻撃を防いでくれるから安全な場所でもあるんだ。漂白者さん、デバイスを貸してもらえますか？これで大丈夫です。機種とバージョンが違ってもデータの送信などの基本機能が使えるようになりましたよ。谷口に到達します。高低差がありますのでデバイスのパラシュートモジュールを使うと便利ですよ。漂白者さんのデバイスにもパラシュートモジュールが搭載されているみたいなので後で使い方を教えますね。谷口を出てもうちょっと歩いたら昆虫城に着くよ。城内はどこよりも安全な場所なんだ。なんてったって天皇が作った防御施設は難攻不落。中枢信号灯が城全体を覆うように保護シールドを出してるからね。へへー、でしょ。今週は石崩れの高地と北楽の原に面しており、関所と要塞の役割を持つので交流の要衝と呼ばれています。白氏、ここで待ち合わせするって約束したのに来ないな。天空海がここに発生します。え、文句？はまだなかったよね。ここへ来た時には感知できませんでした。え、早いにも程があるって。天空海には追跡機能でもついてるのか。まるで私たちの後を追ってきたみたいじゃん。無音区の中央、あれって白氏じゃん。白氏、白氏、遠すぎて声が届きません。形成されたばかりの無音区は一定時間潜伏期に入るので比較的安全ではあります。潜伏期の持続時間は無音区の形成時間に依存します。形成時間が短いほど潜伏期が長い、そして潜伏期が長い無音区からは強力な残像が生まれます。そして形成時間が短いほど潜伏期が長くなる。だからこの無音区は一定時間内であれば安全なはずです。ヒーローショーのシナリオならありえるかも。
い。それにパラシュートの滑空距離では無音区の範囲を超えられません。まずは白紙の元へ急ぎましょう。デバイスの滑空機能を使いましょう。漂白者さん、私に任せてください。大丈夫みたいね。よかった。もうすっごい元気だよ。さっきも巨狼級の残像をやっつけてたし。いや、本当に元気だね。はい、特に問題はなさそうです。白紙はただあなたのことを心配してくれているんです。確かにさっきまで倒れていたあなたをむやみに連れ回すべきではありませんよね。大丈夫ですか？心配いらないわ。瞳孔に変化なし、それに呼吸も安定している。これといった異常はないみたいね。おしゃべりするなら場所を変えましょう。行こう。この身を刃に。
ない。はっ、たっ、せっ、発信を起こり、たっ、たっ、この一撃で。ヤンヤン、漂白者大丈夫か？怪我は？いやー、めっちゃ焦ったよ。あのバリア頑張って壊そうとしたんだけど、ビクともしなくてさ。私も大丈夫です。あれほどの残像を軽々倒せる漂白者さんって。漂白者が最後に使ったあの技って何？火の英雄の必殺技みたいだった。雲稜谷はそれほど危険な場所ではないはずなのですが。そんなことより、これ見て。これは残響ですね。おお、さすが、あんたついてるね。漂白者さんは残響と音階について覚えていますか？万物は周波数で構成され、音には必ず響きが残る。これは残響と呼ばれるもので、デバイスのデータドックを使えば回収できます。デバイスってのは共鳴者たちが持っているあの瓢箪のことな。交流の技術は世界一。でも残像を倒したら必ず残響が手に入るってわけじゃないんだ。これはデータドックのレベルが関係してて、データドックのレベルが高いほど残響を入手できる確率が上がります。残響を手に入れれば恩返という心強い味方になってくれますよ。ですが、先ほどデバイスが発した警報は怒涛級以上の残像の出現を知らせるもの。漂白者さんのデータドックレベルでこの残響を回収できるのでしょうか？とりあえずやってみよう。あ、ダメか。まあまあ、ご飯はよく噛んで食べろっていうしさ。弱い敵の残像を回収していけば、いつかこんなのもいけるようになるって。確かこの辺りに小さいアツツがいるんだ。あれ可愛いんだよ。後で一緒に捕まえに行こう。この異常現象は各所に報告する必要がありそうね。まずはここを離れましょう。この力は一体。あんた、まだそんな技を隠し持ってたのか。こんな共鳴能力見たこともないよ。もしかしたらまだ他にもすごい力持ってるんじゃない？残像丸飲みとか恩返し炭焼きとか。
漂白者さんの失った記憶と関わりがあるのでしょうか。今ので何か思い出したことはありますか。気分はどうですか。何かおかしなところはありませんか。お体は、具合は、吸収した残響の影響は。白氏、漂白者さんを過疎研究院に連れて行って共鳴医療科で診察を。白氏、体が恩害を吸収する。得意な例ではあるけれど、全く前例がないというわけじゃないわ。体が恩害を吸収。季節眼交流編の冒頭にこんな言葉があります。この世に降りし天人、健康を師匠に宿し、その身に恩害を納める。一気行化、生まれし万古、天地を覆い、敬意相応をもって四方を照らす。しかして交流史は始まり、初めて天衆を分かつ。また漂白者さんの謎が深まりましたね。本当かどうかはさておいて、これすっごい昔の話だよ。今週なんて概念もまだないんじゃない。もしかして漂白者、私たちのご先祖様だったりする。まだデータサンプルと研究分析が足りない。結論を出すには至らないということ。漂白者、あれ？受信できるようになった？これは変帝から今週全域への映像メッセージですね。今週の皆さん、お忙しいところ失礼します。今週の婚礼員、今週です。月追祭が近づいており、今週にも各地から客人が訪れています。この素晴らしい祭日、民の期待に応え、人々が楽しく過ごせるよう心から願うばかりです。古来から今週は残像町を退ける前線拠点としての役を担ってきた険しい土地。後退も失敗も許されない、そんな戦争の重責を果たしてきた。ですが、本州を支えてきた民のおかげで、このような繁栄と平和を築くことができました。皆さんの存在が世界に輝く今週を作り上げたのです。我々は常に恐れに屈せぬ意志と温かく誠実な態度を抱いてきました。それはこれまでもこれからも変わることはありません。そこで皆さんに一つお願いしたいことがあります。ここを訪れる者の中に、世と今週、そして交流にとって非常に重要な客人がいるのです。この時を長く待ち望んでいました。あなたは目覚めたこの世界にきっと混乱していることでしょう。周囲で起きている奇怪な現象にもすでにお気づきになられているかと思います。ですので、もし今週境内にとどまるおつもりでしたら、今週城内の変帝でお会いできないでしょうか。あなたの疑問すべてにお答えすることは叶いません。しかし、もろもろの助力をあなたに提供させていただくことはできます。もちろんこれは要請ではなく単なるお願い。いかなる道を進まれようとも、それはあなた自身の選択でございます。したがって、今週の皆様、
お願いします。その客人と出会うことがあれば便宜を図り精一杯もてなしてください。なんというか、レイン様が言っていた客人は漂白者さんですね。漂白者さんのこういうところは薬師に似てますね。って、そうじゃなくて、漂白者さんはどうしますか？谷にいた時、漂白者さんは今週祭祀の彫像を見て祭祀の記憶の話をしましたよね。その記憶が本当の出来事なのかは分かりませんが、レイン様からの通信内容が本当なら、漂白者さんの経歴は今週と深い関係があるはず。ですが、レイン様の客人かどうかに関わらず、漂白者さんは私たちの大切な。友達だよね。だって、一緒にすっごい大変な目に遭ったんだもんね。こんな短時間であんな量の残像見たことないし、最後にはすごい大物もいたし。まあ、とにかく、今週城に着いたら絶対パンファ食堂の名物料理をご馳走してあげるからさ。体調を考慮して今週城に着いたら一回全面的に検査した方が良さそうね。恩害を吸収して以降、明白な異常は見られないけれど、他の危険性が潜んでいる可能性はまだ否定できないわ。それと今あるデータサンプル、とりわけ体の症状に関する情報がとても少ないの。もし道中で残響を見つけたらまた試してみて。でも無理は禁物よ。そうそう、無理は良くない。やっぱ健康第一だからね。ほら、ヤンヤンもめっちゃ心配してるよ。もし具合が悪くなったら必ず私たちに伝えてください。Thank you.
ちょうどよかった。ここら辺で漂白者が吸収できるやつを捕まえよう。この鹿が片っ端から探してあげる。えっ、いや、標的、行くぞ。やっ、響け。はっ、さっきの再現できる？漂白者が吸収できるのはすごい残像だけなのか？もしくは種類が限られているとか？それともデバイスならできるとか？大成功！漂白者のデバイス、どこのなのかわからないけど、ちゃんと使えるじゃん。見た目は少し変わってるけど、基本的な機能は私たちのデバイスのと同じだね。力だ。だっ、この身を刃に。加速します。予想外。行こう。すごい！じゃん！行くぞ！光を前へ！
庁はこの先だよ。漂白者さん？見つけた。私だけの運命の種。これからどうしよっか。おいしいものでも食べに行く？私は一旦研究員に戻るわ。分量谷の異変、無音区の復活、頻発する怪食現象、これらの異常な状況について報告しないと。天帝への報告は私に任せてください。ついでに漂白者さんの謁見の手続きもしておきます。確かに少々時間はかかりますが、そう大した手間はかかりませんよ。中枢信号灯を登録してもらいたいし、私が漂白者を案内するよ。それが終わったら適当に近くを見て回ろっか。今週に初めて来た人を偏定に突っ立たせておくわけにはいかないでしょ。それに1秒でも退屈されたら、私ら今週民のおもてなし精神に反するよ。では私は謁見の手続きをしてきます。しかは偏定まで漂白者さんの案内をお願いね。うん、任せて。後で共鳴医療科にも話を通しておこうと思うのだけれど、身体状況を考慮するとあなたは全体検査を受けるべきよ。謁見が終わったら研究員に来て。主に検体、病変によるリスクの排除、そしてバイタル情報と身体データを監視し記録する。得た情報やデータは全て分析研究に利用させてもらう。もちろん勝手には使わないわ。全てあなたが同意してくれたらという話。それじゃあ早速。ほらもたもたしないで。漂白者は案内したい場所はたくさんあるから。獅子舞、ヒーローショー、摂取所、憲法試合、それに美味しいものも数えきれないほどあるんだ。今週上にないものはない。
くよ。えい。今週の中枢信号塔に到着。今週最大のサーバー集約センターみたいな感じかな。私も人に説明できるほど詳しくないんだけど、まあつまり大型のナビゲーションシステム、防衛システム、それと地域インフォメーションセンターを兼ねてるってとこかな。今まで見てきた信号塔は全部小型のだから、中枢信号塔の方がすごいんだよ。でも信号塔間ではデータが共有されていて、信号塔を登録すればマップ情報がデバイスに同期されるんだ。便利でしょ。デバイスをそこに置けば登録完了だよ。初めて見たよ。私もびっくりしました。変庭にこれほどの一般人が集まっているなんて。はい、ここにいる人たちも謁見を申請したようですが、すでに却下されたみたいですね。手続きの際にこの絵が引き返させました。今残っているのは代理で手続きを行う者や、一度断られてもまだ引き下がろうとしない者たちです。ここを訪れた人は皆口を揃えて、参加様に一別されると動けなくなると言っていました。実際に参加さんのたった一言で引き返させられたとか。何それ、某髪が蛇の残像みたいに石にでもされたのか。レイン様に仕えるこの絵です。ああ、冷酷な眼差しと優れた武才を持つ全能の冷徹美人という噂を聞いたことがある。そうですね。でも偏邸にいなかったとしても、今週の外にいるということは滅多にありません。そもそも
レイン様は今週を離れることができないのです。公務や書類処理のため多忙というのもありますが、州の主である以上その地と一体となる必要があります。レイン様がいないということは外地での公務に赴いている、あるいは州に何か危機が迫っている。え、何か大変なことが起きるってこと？おお、さすが漂白者、自信がすごい。でもまあ正直疑いようがないよね。レイン様が言ってたこと全部当てはまるんだもん。できるよ、ライブじゃないから。漂白者さん、何か思いついたんですか？つまり漂白者さんが何を考えているのかは分かりませんが、とにかく一度会ってみてその目で確認した方がいいと思います。そうそう、私もよく分からないけど、レイン様の目的が何であれ会ってみないと分からないじゃん。重要かどうか、特別かどうかなんてのはどうでもいいんじゃない？一攫千金のチャンスでもない限りは。それでもやはり空白だらけの記憶しかない状態で見知らぬ街にいるというのは不安に感じますよね。なるほど、漂白者さん、まずはレイン様と会ってみましょう。そう、謁見は同行が認められていないので、私とシカは外で待っています。あなたの帰りを。うんうん、すぐ近くにいるから、何かあったら大声ではダメか、外からは聞こえないもんね。変態で騒ぐのも厳禁だし。だから私がね。こちらにどうぞ。どうぞおかけください。では少々お待ちを。お待たせして申し訳ございません。はじめまして、レイン近衛のサンカと申します。現在レイン様は偏邸を離れておいでですが、出立前にあなた様へ贈り物とある印をご用意されました。本日はそちらをお渡しします。レイン様曰く、言葉で説明せずともその印が指す場所にあなたが求める答えがあるとのこと。期限は3日、それまでであればレイン様に必ずお会いできます。
3日というのは長くてもという意味です。レイン様がご自身で指定されました。ですが3日以内であればいかなる形であってもお会いできるかと思います。レイン様に代わり感謝申し上げます。あなた様のご好意は必ずやレイン様にお伝えいたします。我々はあなた様の助力を求めています。しかしこれはお願いであり命令ではありません。そしてこの時間での問題でもありません。我々はただあなた様に事の全容を把握していただき、その後で助力いただけるかどうかを判断していただければと思っております。申し訳ありませんが、私の口からお答えすることはできません。しかし、レイン様もあなた様とお会いすることを望んでおられます。申し訳ありませんが、現時点ではより詳細な回答をすることはできません。しかし、レイン様はお一人で遂行しなければならないことがあり、あなた様との面会をずっと心に留めておられます。あなた様の来訪される時間が予測できなかったため、このような方法となってしまいました。それとレイン様は、印はただ謎解きをするためのものでなく、証拠や合図となるものだ、とおっしゃっていました。また、事態が急を要したとはいえ、このような曖昧で複雑な方法でしか伝えられず申し訳ないとも。しかしあなた様の存在と情報はあなた様が思っているよりもはるかに重要なものなのです。レイン様はここにはおりませんゆえそれにお答えすることはできません。ですがあなた様は特別です。その者たちとあなた様の違いは何なのかということですね。私の目には生き物の周波数が映ります。いやむしろ周波数しか映りません。あなた様はレイン様と同じ周波数を持っています。歪みのないありのままの姿です。この世に存在しているあなた様本来の姿です。それはそれぞれ違いがあります。デバイスを貸していただけますか。あなたが腰にかけているひょうたんのことです。これはレイン様からの指示ですので。探索モジュールを最新版へとアップグレードいたしました。これによりスキャン、オブジェクト操作、鍵縄などの機能が使えるようになります。またあなた様の通行権限の認証につきましてもデバイスコードを各関口と信号灯に送信しましたので、担当者にデバイスコードを提示、もしくは信号灯を登録していただければ通行できます。
要は今週各地を行き来するためのフリーパスのようなものです。はい、変態も含め自由に出入りできます。また失礼ながらお尋ねしますが、宿泊される場所はお決まりですか？もしまだでしたら、レイン様が変態内に手配された部屋をご利用ください。ご利用の際は私にお声掛けください。お部屋までご案内します。わかりました。では私はここでお待ちしています。行こう。時間かかったね。もしかしてレインさんも結構話が長いタイプ？レイン様、今は変態にいないのか。確かに。次々と蘇る無音句、あまりにも強大な残像、そしてレイン様の不在、あと謎の漂白者。今週はどうなってしまうのでしょうか。編定、軍作譜、それと研究員にも報告したし、今やれることは全部やった。それにここは交流で、今週何千年もの間にいろんなことが起きたけど、みんなの力でここまで来れたんだ。残像町だって毎年来てるものだし、それに頼もしい良き将軍にレイン様と宰主様、あたしらだっているしね。危機に当面しようとも、皆一丸となれば一騎当選、万夫不当とならん。鹿の言う通りです。この3日間、漂白者さんには何か計画はありますか？漂白者さん、レイン様に渡された印を見せてもらえますか？なんか思ったより小さいね。特別なところは見当たらないけど。食べたことある。まさに飴玉って感じ。でも今じゃあまり見ないよね。もう流行ってないのかな。懐かしい。これとても甘いんですよね。子供の頃、注射が苦手だったのですが、注射を終えた後に看護師さんからご褒美としてこのような飴をもらいました。でも一体どういう意味なのでしょうか。これは小型の日時計でしょうか。太陽の光でできる影から時刻を計測する装置です。しかし一般的な日時計の目盛りは24。季節や月の表示がある場合もあるのですが、
この日時計の文字盤はそれとも少し違うようですね。この日時計の文字盤は本来24あるべきの目盛りが十二支によって12に分けられています。それと4つに区分された目盛りに四神獣が書かれていますね。散歩コートには青龍、白虎、朱雀、玄武は天の指令たり、持って四方を正す、王者は吸血、電覚を制するに法をここに取るなりと記されています。一般的に青龍は東方、白虎は西方、朱雀は南方を表し、玄武は北方を表すのですが、時間と方位を示す日時計、しかし日時計は実際の時間とは多少ずれがあるものですし、太陽光がなければそもそも使えません。わからん。この葉っぱの色変わってるね。なんて名前かは知らないけど、もしかしたら何か感知できるかも。無理でした。気のせいだったかも。いえ、本当に私の気のせいです。私にもこの葉っぱの名称は分かりません。ごめんなさい、漂白者さん。これはマンゴスチンですね。今週では輸入品しか手に入らないのですが、近くの市場で売っていますよ。ですが常に販売されているわけではありません。今週はしばしば残像潮が発生し、戦闘も頻繁に起こる場所なので、そういった交易路が遮断されてしまうことがあるんです。これらの印、特に飴玉に対しては私もしかも子供の頃の思い出がありました。飴といえばお菓子。お菓子のことなら今週の子供が一番詳しいんじゃない？曲には優しくしようって。